なでしこ版令和の虎、令和の裏、なでしこ版令和の虎、令和の裏です。お疲れ様でした。今回は自立した音楽を増やしたいの田野原俊さんの回でした。お疲れ様でした。ありがとうございます。俊さんどうでしたか？とにかく戻さないかだけをすごい真剣に考えてました。緊張しすぎてあと何回も意識が飛んでしまっていくつか記憶にない箇所があるので、そうなんだ。でも本家のね、虎の皆さんが並ぶ回を弾くのもこれも運なんで、お二人結構バラ入れてくれましたけど、ありがとうございます。いかがでしたか、7年前。はい、もう最後あのバラの絵まで描いちゃいましたね。すごい綺麗に描いてた、ね、なんか女性だけの描いて華やかだなってすごく思って、華やかなドレスで、ね、キラキラしてるなってずっと見ながら思ってたんで、なんかこうバラバラ描きたいなと思って、この衣装から良かったですよね。すごくありがとうございます。キラキラしてました。このパールもいいわと思って、じゃあお母さん社長いかがでしたか？プレゼンがお上手で、本当にやりたいんだなっていう気持ち、情熱はすごい伝わって、あとは数字面ですもんね。でも今日のプレゼン聞いてどうでしたか？詰めないといけないところはたくさんあるんだけれども、これ面白いねって言っていただけたことがすごく私にとっても収穫だったし、嬉しかったし、間違ってなかったんだっていう気持ちになれて、この機会に出れて本当に良かったの、光栄だなって思います。素晴らしい。お嬢様ですか？全然違います。お嬢さんっぽいですよね。なんで主婦になったの？もともと音楽活動をしながら派遣社員としても働いてっていうので、うまいことバランスとって生計立ててたんですけど、なるべくこうだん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 手を引いていって、活動をその自粛していって、ちょっとお香を産みたいなって思ったんですけど、お香を産みたいっていう気持ちよりも音楽家を助けたいっていう気持ちが勝ってしまって、音楽家を産みたい方が増えちゃった。そうそう。主婦の方からの起業とか、今までなんかビジネス経験とかないとか、その仕事をそこまでキャリア形成しなかったとしても、全然チャレンジするのって素晴らしいなと思うし、だからなんか専業主婦なのが悪いとかそういうことは全くなくて、そうじゃなくて、でもそこからチャレンジしていこうと思った時に、何の武器から作っていかなきゃいけないんだろうとか、っていうのを考えた方がいい。って感じなんですよね。でも岡田社長おっしゃってたこと本当その通りだと思って、志にまず仲間が共感してくれて、お金じゃないところ、これも課題かもしれないですね。なのでその辺をね、ちょっと揉んでもらえたらなと思うんですけど、すごくなでしこっぽくていいなと思いました。私はなんでお助けだるまさん出しちゃったんですけど、なんでね、あのこれからちょっとね、いろいろ揉んでいって、この放送回もしっかり見ていただいて、お二人はすごい応援するってバラ出してくれたんで、トシさんのね、これからをみんな応援してますんで、頑張っていきましょう。なでしこ版令和の虎、令和の裏でした。はい、なでしこ版令和の虎、虎の楽屋トークです。お疲れ様でした。すごいメンツです、ね、本家バージョンでしたが、皆さんありがとうございました。ありがとうございます。すごい迫力でした。そうですね、はい、こっちから見たらすごかったですよ。ディズニーの悪役顔を見たやべえ、怖えと思って。いやでもなんかすごいトシさんがね、ほんわかした方で、なんかすごく良かったですね。相性的に悪役に挑む感じすごく良かったなと思うんですけど、ちょっと初登場の七山ママと岡田社長、ちょっとまず七山からご感想いかがでしたか？楽しかったです。なんかやっぱり女性だけっていうのもいいですね、華やかだし、アロマに包まれながらね、なんか全体的にいい匂いでしたよね。いい感じでした。岡田社長いかがでしたか？はい、私は本当にプレゼンがね、すごい上手かったんで、あ、いいなって第一印象思ったんですけど、私七重ママの YouTube いつも見てるんですけど、七重ママのところでも楽器ね、バイオリンとかピアノ弾いてやるんで、でお値段がちょっとそんなに高くないっていうのを聞いて、今回ちょっと値段が高かったんで、ちょっとないかなって正直思ってたところではあります。久しぶりに主婦で聞きましたもん ね主婦ですっていいけど、ええどういう言葉です？それ全員そうです。そうとてもえんどい。どうやって生計立ててんのって。なんで何も書いてないから。どうやって主婦だっていう選択肢がねえのかよって。そうか、主婦か。確かにと思って、だってこの人どうやってお金返すんだろうと思って、だからそういう意味ではすごいなでしこっぽくてよかったなと思うんですよね。まあ、アンナ社長とね、鈴木先生と鈴木先生はよく出ていただいてるんで、ちょっと話題を最後変えたいんですけど、岩井社長
ちょっと大作会ですけど、先生のせいですよ。なんでなんで私のせい。余計当てちゃわないでくださいよ。早期先生が大作会と当てたから、この楽屋トークはね、あの虎の本家の皆さんもいらっしゃるんで、ちょっとありがたい言葉をちょっと岩井社長に、いやもう岩井社長ぜひ大作会には負けないでください。とにかくあのポジティブな方なんでね、前向きな心を持って進むっていうことが大事ですから、占いなんか信じず頑張ってください。逆にね、大作会中の過ごし方とかなんかこうした方がいいみたいなのあるんですか。やっぱりいつも以上に慎重にっていうことなんですよね。なんで私が岩井社長に言ったのは、少しウェイト落としてくださいと。やっぱ自分の体と向き合って相談しながらっていう、そういうやっぱ停止する時期でもあるんで、別に仕事を全部するんじゃなくて調整しつつやってくださいねっていうお話はしてたんですけど、なんなら僕も大作家ですからね、今ね、なんか嫌なことありました？ナイス。新たな時にどうスタートできるかっていうのをこの間に準備しておくっていうのが非常に大事だと思いますね。仕事に集中した方がいいってことですね。今あるべし目の前のことにっていう、来年大作家になる。あ来年から今年のうちになんかこういろいろ計画を立てて、はい、来年頑張ってもらいたいです。元気になってほしいですよね。本当に元気になってほしいです、そればっかりです。パパパ、でも大作家の乗り越え方をね、はい、こうやってお伝えしていただきましたんで、これ何の楽屋とかもいいんですけど、これあの岩井社長にも届くようにこうみんなでエール送ってますんで、はい、はい、なんで元気になってほしいなと思います。なでしこの私が一応主催の会がですね、あと1回で収録終わりなんですけども、皆さんぜひねコメントしてほしいなと思うんで、よろしくお願いします。ではなでしこマン令和の虎、虎の楽屋トークでした。